皆様、日本で初めての総天然色、長編漫画映画が我が東映の手によって完成いたしました。この漫画映画は白蛇伝と言いまして、中国の有名な昔話を題材といたしたのであります。皆様ご承知のごとく、漫画映画は一般の映画と比較いたしまして、多分に国際性を持っております。そこで私どもは立派な漫画映画を作りまして、世界に広く進出いたしたいと考え、昨年の1月、我が東京撮影所の中に、日本ではもちろん、世界でも珍しい最新式なスタジオを作りまして、早速制作に着手いたしました。その第1回の作品が、この白蛇伝でございます。もちろん、初めてのことであり、いろいろと改善する点があると思いますが、私どもといたしましては、相当立派なものができたと確信いたしております。どうか皆様、絶大なるご支援をいただきますよう、特にお願いを申し上げます。